レッツとしては、久々にこう、満員のスタジアムで、ホームで大歓声でしたから、やっぱりその声援っていうのは大きかったそです。の大歓声っていうのは、ちょっと俺はね、まあ画面越しだったんですけど、なんかおとなしそうな浦和サポーター、これは浦和のサポーターじゃないのかなと、これは外来者だっていう感じはしますけど、浦和のサポーターは座っちゃいけないです。浦和のサポーターはもう耳が響くぐらいうるさくないと、これは浦和のサポーターじゃない。でも本当に久々のね、やっぱサイスターは満員じゃないと。あのサイスターが満員になると、なかなか浦和に勝つのが難しいのかなと。でもやっぱりもうちょっとうるさい浦和サポーターが欲しかったのかなと。なんか嫌だなこいつらはって思うぐらい叫んで欲しかったのかな。ちょっと座ってるせん、あの人たちが多かった。ここは浦和、なんかあんまベンチいらないぐらい、浦和のサイスターは。それでも試合前のこれをグラフィティ、これをってご覧になりました？ちょっとね、やっぱり、青柳の時もね、相手のサポーターがやってただけに、これは俺は絶対負けられないのかなと、そこからの戦いがね、もう始まってたんで、これは浦和もやりますわと思ってたら、きちんと出てきましたね、いいですね、浦和らしいですけどね。やっぱりあのクオリティっていうのは素晴らしかったですよね。まあ、これは日本のクオリティですよ、メイドインジャパンは違いますよ。これで3度目の ACL 優はい。勝、アはい。ジア王者に輝いたわけですけれどはも、これで再び黄金時代というのは築けると思いますか？い。このチームじゃちょっとまだ難しいと思いますね。これは正直、浦和は、まあ人生と一緒でね、いろんなきっかけがあって、これをどうやって、プラスに持っていかせるかっていうのは、これはね、この優勝をきちんとプラスに持っていかせるだけのね、ことはできると思います。これはフロントも含めて、ね、この優勝をきっかけに、また常に満員のサイスターができるようなチームを作っていけるというふうには思いますね。まだまだこのチームじゃ J リーグの優勝はできないと、はっきりと言わせてもらいます。なんか花のある選手を連れてきたりとか、本当にこの選手のために見に行きたいんだなと。いうような選手を連れてくるのも面白いのかなと、これをきっかけにできるんじゃないかというふうには思います。このチームじゃまだ J リーグのベスト3には入りにくいのかな、正直思いますね。今回日本での放送はダゾはーンいオンリーでした。はい。地上波の放送がなかったですが、プールさん、このあたりはどう思われますか？まあこれはいつも言ってるようにね、まあダゾーンいろいろそういうね、放送権を買ってるかいろいろあるかと思いますが、きちんとしたまずそこから必ず1試合ぐらいは、 J リーグの1試合ぐらいはちゃんとね放送できるようなね、テレビはどれでもいいんですが、必ず1週に1試合放送するような形ができるっていうのはすごく良くなると思いますよね。で、この ACL の優勝が普通のテレビに放送されないっていうのは、これは日本のサッカーにとって大きなマイナスだと思いますね。これは寂しいことです。サウジアラビアメディアが調査しはい。た結果だと、日本人の大半は今日 ACL の決勝があることは知らないって言ってると、そういう。その通りだと思いますね。これは日本協会がそういったところからちゃんとやっていかないといけないと思うし、これはね、浦和だけじゃないんで、これは他のチームにも影響があるわけで、これは日本のサッカーに影響があると、これは子どもたちに影響があると、それだけの大きな大会なのに、それだけ大きなタイトルなのに、それ放送しないっていうことは、やっぱり良くないのかなと。これはきちんとした日本協会がちゃんと動かなきゃいけないのかなというふうには思いますね。そういう意味でも、この浦和の優勝、日本勢の優勝、J リーグ勢の優勝っていうのをきっかけに、日本サッカー自体をもっと発展させていかないといけないと。その通りだと思いますね。これはね、日本のサッカーっていうのはイコール子どもの夢ですよ。子どもの夢っていうのはやっぱ目につかないと、
必ず実現できると、ああこういう舞台に言いたいんだと、こういうところでサッカーしたいんだと、まずやっぱ目に入らないと、想像だけじゃ膨らまないと。だから目に入るだけで全然、何人の子供があそこの舞台に立ちたいんだなって思えるようになるかっていうのを、これはまあ何度も言うが、日本協会サッカーに関わってる人たち、きちんと仕事しろと。そこはもう遅れてると。WBC とかで必ず目に入るんでしょ。そっからきちんとしろと。難しいことじゃないと。お金があるんだからちゃんとやれ。ここはもう変えていかないと、正直先がない、未来がないというふうに思います。いや、最後に、はい。古巣浦和にメッセージをお願いします。いや、嬉しい。本当に嬉しいですよ。浦和が輝いてるところを見ると、本当心が本当にこう膨らんじゃうぐらい、ものすごくこう、なんか血の周りがすごくこう、自分の体の中にわあ生きてるんだなっていう感じがします。まあこれをきっかけにね、浦和もいろんな失敗してると、それをきっかけにどんどんまた強い浦和レッズをね、見せてほしいなと思います。必ずみんなの力があれば、あのサポーターの力があれば必ずできると。本当に今日はおめでとうございます。心から喜びたいと思います。ああ今日二日酔いだ。まあまた飲むわ。しょうがない。集まれ。Se é que a bebida ameniza paixão, amargura e desprezo, esse alguém sou eu vivendo sozinho por alguém que não vive mais do meu lado. Será? Olá!